はい、こんにちは、さとしです。今日は2020年1月3日ですね。今朝、夜行バスでマンダレーからヤンゴに着きまして、もう朝早く着いたんですけど、もうすぐチェックインさせてもらえて、ちょっとさっきまで休んでました。今お昼の12時15分ですね。もうお昼時ですごいお腹も空いてきたんですけど、今日明日明後日ヤンゴンにいて、その次がちょっとヤンゴンから多分6、7時間離れてるピーっていう町に行くんですね。で、そこのまでのバスとかちょっとまだ予約もしてないので、ちょっと今からアウミンガラーバスターミナルまで行ってみようと思います。で、実際、P まで出てるバス会社の、バスチケットオフィスっていうんですかね、バスが発車するところまで行ってみて、まあ、そこで実際バス予約して、まあ、4日後そこまで行くのに、まあ、スムーズに行けるようにしたいと思います。それでは今からホステルから、スーレーパゴダの方までちょっと徒歩で行ってみたいと思います。ちなみに僕が泊まってる、39ストリートはこんな感じですね。こういうとこに来たらなんかヤンゴンに来たなっていう感じがしますね。この細い通りにもう車が止まってて、車が行き交って、こう建物の作りもこういう感じですね。もう電線もすごい、もうつなぎ放題っていうんですかね。で、ここ、大きい通りに出て、そこから左に曲がればスーレーパゴダの方まで行けます。まあ、ちょうどお昼時なんで、今皆さんご飯食べたりされてますね。あ、マニチェンジャー。で、ヤンゴンはこんな感じでローカルバスが出てるので、ちょっとローカルバスをうまく使ってこう節約していろいろ移動して回りたいと思います。またマンダレーと違う感じですね。もう全然ちょっと、もう圧倒的に違いますね。こんな感じで広い通りもあったりします。わー、うまそう。うわ、超うまそうですね。チキンビリヤニっていうんですかね。はい、これですね。これがこの36番が多分アウミンガラに行くと思います。アウミンガラのアウミンガラ。あら、この36番アウミンガラに行ってたんですけどね、なんか今聞いたら違うって言われました。後ろのバスだって言ってきて、一応乗るときに確認してた方がいいですね。一応僕もまあ自信があっても、こう乗るローカルの人に例えばアウミンガラって聞いたり一応してます。これは行きそうですね。違う？ちょっと分かんなくなってきました。うわ、人多いですね。ちょっとこれ行くにしても、ちょっと次を待ちましょう。すごい多いですね。はい、今ドライバーさんに聞いて乗り込みました。12時33分出発ですね。さあ、どれぐらい時間かかるか見てみます。
はい、今降りました。で、降りた場所はいつも乗ってくる黄色の36番のバスと同じ感じですね。なので多分全部この辺に止まるんだと思います。で、あとはもうこんな感じで売宅のお兄ちゃんとかいるので、ちょっと場所がわからないとかそういう場合は売宅のお兄ちゃんに言って聞いてみて値段交渉とかしてみたらいいと思います。今からちょっと聞いてみたいと思います。